いただきます。いただきます。取った人だけ。お父さん来い。じゃあすごいじゃね？濃いかな。でもなんかね、あったもんね、紐が。ついた。おう。バイバイ。ちょっと早くなってな。食べたい。こんくらいあればいいや。これもこのまま。これ。いけ。あ、10って前だ。やり直す。岩谷のジュニアバーナー。ありがとう。やば。煮物みたいになってしまってるんだけど見せていいかわかんないけどさ何これ全然ダメじゃない？ねえ父、時間がなかったけんさ。父ダメじゃないこれ？タチさんもさ、もう普通のやつの方がいいよ。育てたいんだけど。風が強いもん。いただきます。いただきます。やばい。だけんあるってことだよ。
そう。そこはダメよ。叩くところがデッドバンク。こうする斜め。先を向くなさい。こういうこと？手を打たない。これ時間かかるくねえらい。あ、痛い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 。できたよ。できた、やった。腰めっちゃ痛いわ。これぐらい？真ん中らへんやろ。何個刺す？とりあえず3個でいい。ちょっと今ほんとこれ大丈夫だと思う。大丈夫これ。まだじゃね？いいやろ。じわじわ言い出す。見てやばくね？うん。やばいわこれ。美味しそうね。巻き込まれてどっか行ってあるとこあるよ。うわ、めっちゃ水分がやばいね。水分やば。なんか半熟みたいじゃね？ナスみたいね。うん、ナスみたい。ほんとナスみたい。うまそう。あ、もうちょっと焼けた方がいいのかな。あ、まあいいよ、これでちょっとこれでもいい。お準備にうわ、めっちゃやばい。ううわ、うまっ。出来上がり。イエイ。いイエーイ。イエイ。ただきます。熱いよ。あ、うまっ。トロトロ。